4月の第2かな、土曜日です。天候晴れかな、ちょっと雲がかかって、まあ晴れてると思います。風がちょっと強いな。弱風、多分3メートル以上吹いてると思います。今日持ってきたのはこんな感じです。ちょっと早く飛んでくるかな。今日も一日よろしくお願いします。